にちは。内田彩がお送りするお昼のホームルーム。番組パーソナリティを務めます、群馬県太田市出身の声優、うっちーこと内田彩です。内田彩のホームルーム。それでは今日も皆さん、号令いきますよ。起立。注目。レイ。さてさて、それでは今日もメールを紹介していこうかなと思います。ラジオネーム UDJ さんからいただきました。 ありがとうございます。うっちこんにちは。お昼のホームルーム番組スタートおめでとうございます。ありがとうございます。地元群馬での放送ということで、いつもうっちがいろいろ楽しい話をしてくれるうっちの大好きなお母さんから思い出の曲のリクエストをしてもらって、この番組で曲のプレゼントをするというのはいかがでしょうか。自分からのリクエストはストライクウィッチーズ劇場版主題歌コレクションから約束の空へ私のいた場所をタイプ服部静香です。とても静香らしい、凛々しくて、でもあどけなさも感じる歌声が大好きでお気に入りの一曲です。 DJ さんありがとうございます。はい、ということでですね、 FM 群馬大人は本日のサークルテーマはビートルズなんですけれども、うちのお母さんもビートルズが好きで、ジョン・レノンさんも好きなんですけれども、なので私が小さい頃からよくビートルズやジョン・レノンの曲を聴いていた思い出がありますね。あの、一緒に歌ったり、英語はよくわからないんですけど、でも片言でなんとなくふんふんふんって歌ったりしていた思い出があります。ビートルズさんの曲でたくさん好きな曲もいっぱいあるんですけれども、ここは先ほどのメールでいただいたみたいにお母さんの好きな曲を流したいなぁと思います。ということで、私内田彩セレクトの一曲はジョン・レノンでイマジンです。この曲は1971年に発表された曲ということで、43年前の曲なんですね。なのに未だにこう色褪せず多くの人に愛されているっていうのは本当に素晴らしいなと思います。それでは聴いていただきましょう。ジョン・レノンでイマジン。お聴きいただいたのはジョン・レノンでイマジンでした。はい、やっぱりいつ聴いてもいい曲ですよね。お母さんのプレゼントになったかな？なっていたら嬉しいな。内田彩のお昼のホームルームお送りしています。後半は先ほど UDJ さんからリクエストをいただいた曲をお届けしようかなと思います。ストライクウィッチーズ劇場版という作品に私が服部静香という役で出演させていただいたんですけれども、静香は私の中でもすごく人生のターニングポイントというか、自分が声優をやっている中ですごく気づかせてもらえた役というか、本当に改めてこのお仕事をやっていけるなというか、やっていこうって思えた役なので、私もすごく大切な大切な役で、この曲も本当に大好きな曲なので、ぜひ皆さんにも聴いていただきたいなと思います。それでは聴いてください。服部静香で約束の空へ私のいた場所。お聴きいただいているのは服部静香で約束の空へ私のいた場所です。はい、これは私が服部静香役で歌わせていただいたキャラクターソングなんですけれども、すごく私はキャラクターソングが大好きで、この子はこういう歌い方をするかなとか、この子はあんまり歌が得意じゃないのかもしれないなとか、私なりにいろいろ解釈をして、歌うというよりは演じながら歌っているという感じなので、毎回キャラクターソングは楽しく演じさせていただいている中でもうお気に入りのはい、一曲です。皆さんいかがでしたでしょうか。はい、ここで私内田彩からのお知らせです。現在放送中、ラブライブ2期に南小鳥役で出演しています。そして現在再放送中、宇宙戦艦ヤマト2199に三崎ゆりあ役で出演しています。どちらの番組も群馬県ですと BS11 で見ることができますので、ぜひぜひ見てくださいね。そしてアニメ専門チャンネル ATX で5月30日に放送されます絶滅危惧少女アメイジングツインズ第2話に
主人公の轟天音役で出演しておりますので、ぜひぜひこちらもチェックしてください。その他詳しい出演情報などは私のツイッターやブログをチェックしてみてくださいね。内田彩のお昼のホームルーム、それではまた来週月曜日のお昼にお会いしましょうね。 FM 群馬大人は市川まどかさんにお返しします。はい、うちありがとうございました。今日はキャラクターソングをお届けしましたが、うちが服部静香役として歌った約束の空へ私のいた場所、声優さんは歌だけではなく最近は踊ったりもするんで、いろいろ活動の幅が広がっていますよね。来週もお楽しみに。内田彩のお昼のホームルーム、この時間は万代書店の提供でお送りしました。